読んでるやっほー。なんとかここまでたどり着きました。編成のご紹介。猫っくまや猫くまんけん大活躍。少ないクリティカルをほんの少し上げて、属性上有利なキャラとニャンマを使います。レベル40なのに確かに強いよな。本日破滅への除去あるわずだったのですが、あっここは嵐に交換します。そういうのは前もってやっておくべきだろ。編成の紹介も終わったところで、恋愛コンビナート、いざ開幕。最近アップデートの速さに悩まされながらも、改善されるところ未定のまま、ウリボーイ側ニックを追い越すので、ネコックマの準備。なあ思うんだが、波動対策じゃイニャンの方が良くなかったか。島の攻撃もあったのかウリボーイワンパン。小波動でやられるキャラはいない模様。ゴマ様とメタルコアラッキョが厄介ですが、そこをクリアすればなんとかなります。できればこの嵐で決めたいところだが、邪魔されたな。デハもう一回。ああ残念ながらこれは、確率と発生高いのに無理ですね。デハ第2弾。ネコックマを感知して波動が出ないように祈って、やれ、クリティカル。相打ちなら悪くありません。価値格だがパオンが厄介だな。1回の攻撃でニャンマの体力半分以上持っていくから、攻撃力上昇で倒すことはできないぜ。今回の課題ではあるんだけど、これだったらジャイニャン使った方が良かったね。波動対策以外に白い敵の攻撃力を下げるから、今回の場合は適性を間違えたよな。タコツボがあっさりやられるので、取り扱い注意だけど、ネコックマを使ってなんとかします。ウリボーイがそんなに脅威じゃないのが救いだな。小波動は発生は早いけど、火力は低いからね。パオンが出てくる前にできるだけ叩いて。でもう出てきちゃったよ。ゴマ様まで邪魔する気満々。こんな時単体攻撃しか入れてないのが辛し。時間をかけてもいいのならここも無課金できるよな。でもあんまり時間をかけたくないのも事実。邪魔なパオンをなんとか倒すとして、もう一回攻撃されたら時間がかかるので、ここで決めちゃいましょう。なんとか間に合ったな。城の体力が高いから早くしないとまた時間がかかるぜ。ゴマ様邪魔だけど間に合います。価値格でも危険はありましたが、ご視聴いただきありがとうございました。また見てくださいね。残りのステージもさっさと投稿します。次のステージは時間がかかるからな。